お隣いちごの里、いちご市鹿沼からやってまいりましたせいやでございます。本日は第2回、栃木よさこいということで、たくさんのお客様そして県外チームの方々がですね、こちらいらしてくれましてありがとうございます。せいやはですね結成、約20年となりました。今年は20周年でございます。ありがとうございます。日本各地で踊らせてもらってですね、せいや、踊りを、楽しんでいただいております。今日これから我々踊る曲この後紹介するんですが、その前に一つちょっと皆さんにお願いがありまして、せいや我々あ今日ねフェスということでお客さんも一緒になって楽しんでいただこうかなと思うんです。で2点あるうちの1点ちょっと練習をしたいんですけど、我々レイって言います。よろしくお願いしますって言ったらせいやーっていっぱいもらっていいですか。はい、ここ怠けるとこじゃないのでしっかりやっていきましょう。心一ついいですか。しっかり練習します。今日は、姿勢を正してレイ。よろしくお願いします。せいやー。足んない。もう一回喧嘩してます。全然言ってない。もう一回いきますよ。いいですか。腹から出していきますよ。腹からね。健康第一。腹から出していきますよ。いきます。レイ。よろしくお願いします。せいやー。いいですね。ありがとうございます。一体感が出来上がってまいりました。それでは MC に渡したいと思います。もう一つ。はい、それではですね、もう一つはもうちょっと後でやります。これから演舞します曲ですが、栃木県が世界に誇ります日光。日光の自然の雄大な美しさとその地に息づく歴史、そしてそれぞれの美しさが調和する姿を全身全霊で演舞いたします。ここでお客様に2つ目のお願いがあります。演舞途中叫べ日光というフレーズが4回入ります。私が叫べと言ったらその後に日光とお客さん全員で唱和してもらって全員で参加するフェスです。それで日光賛美が完成いたします。一回練習しますね。私が叫べと言った後に日光とご唱和ください。いきます。叫べ日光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 。ありがとうございます。それではご声援よろしくお願いします。レイ。よろしくお願いします。せいやー。日いずる国を生きる者、日光水して結構ということなかれ。